遮光器土偶は宇宙人ではニャンニャンニャかった。博士、1995年に公開された光る目というアメリカの SF 映画を見たんです。それがですね、地球を侵略しようとして宇宙人が襲来し、小さな町に住む女性を10人ほど妊娠させるのです。そしてなんと全員が同じ日同じ時刻に出産するのですが、その中の一人は死産だったんです。その赤ん坊はホルマリン漬けにされました。それがなんとその姿は3000年前青森県を中心に作られた遮光器土偶にそっくりなんです。遮光器土偶を宇宙人と考える人は多いな。光る目の監督のジョン・カーペンターという人はどうやら宇宙人のモデルとして遮光器土偶を使ったんだな。まあだいたい土偶の目というものはマムシやトカゲなど爬虫類の目を連想させるものではあるな。どうも SF 映画にはまるで爬虫類のような宇宙人がたくさん出てくるが、それはやはり遮光器土偶の目には強烈なインパクトがあると、まあ、こういうことだろうな。でも本当に土偶は宇宙人と関係ないのですか？どうして人間の女であるはずの土偶が爬虫類のような目をしているのですか？よく考えてみたまえ。本物の宇宙人を見たものなんてどこにもいないわけだろ。だから映画の人たちは人間離れした土偶の姿を宇宙人に仕立てればいいと考えたのだろう。縄文時代に作られた土偶は全て蛇に関わる女性像じゃよ。そもそも縄文土器につけられた縄目自体全て蛇を表しておる。それはまたヘビーな話なのですね。縄文人はヘビを祖先とするヘビトーテムの考え方を信じていたのじゃ。古代エジプト人も同じ考えだったから、王様のファラオも額にコブラをつけているよ。ところで3000年前の遮光器土偶には男性のシンボルをかたどったものがあるのじゃよ。いやらしいですね。こんなのが宇宙人のモデルなら放映禁止ですね。いやいや、今も東北地方では金星様という神様が広く女性の間で祀られているが、それもなんと弾痕の形をしているのじゃ。実はその金星様の原型がこの遮光器土偶ということなのじゃよ。マムシの目をした土偶というのは縄文人たちのトーテム神がマムシだったということから来ているのだな。妊娠を願う女である土偶にマムシの神が子種を授けるために甘くなる。それで女は枯骨状態になってマムシと同じ目をしている。土偶の目がマムシの目だというのはこういうことなのじゃ。